広島カープ連敗鬼でストップ貯金14。広島が中日に3対1で勝利、連敗鬼で止め、66勝52敗4分けの貯金14とした。先発の森下が今季2度目の完投勝利で8勝目を挙げた。打線は2回の末金の先制打、3回に松山とデビッドソンの敵地打を含め8安打で3得点を挙げた。カッパマオ来た、またマジック消したい。ヤクルトが勝てば消える。 6.0 ゲーム差やで、オメガ70勝まであと4つ。森下素晴らしかったな。チームがしんどいところで116球1失点完投とは、これはエス森下。森下あと4試合32イニングで規定届く。森下デーゲーム批判くさ。今日は本当ゆっくり休んでや森下。西川は大丈夫か。暑さの中無理して西川に立つって。西川ベンチにおらんよ、結構重症かもな。西川やはり脇腹みたいだな。末金は使う価値あるの。末金ファンの末金率高いな。ソラオスさんの星を末金は。末金はハイントレーもすごかったな。まあデビ末金が調子上げてきてる。しかし打撃に守備にデビッドソン様々だな。もうデビ4番で良いんじゃないの。デビさん急激に上げてきたな。ご視聴ありがとうございました。話題の野球情報をお届けしていますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。